陽一さん、 JP 相手に苦しみます。どうしたらいいんですか、あのおっさん。 JP 対策でめちゃくちゃ分かりやすいのがこういう玉、ふがし、玉っていうのがめっちゃ多いんですけど、実はこれ、このふがしをパリしてブラブラシキャンセルすると結構近づけます。こんな感じだ。これふがしで一旦ターン終わるんですよ。これふがしで一旦ターン終わるから、ふがしパリしてパリのまま66でもいいっす。ドライブラッシュの性能にもよるんですけど、もう大体結構近づけます。それプラスこの弾って相手の位置をサーチしてこう殴ってるんですよ。だからこのサーチ中にこうやってすり抜けるんですよ。実はこれ、実はずっと判定があるんじゃなくて、こう飛んできて相手の位置をサーチしました、攻撃判定が出るっていう順序なんですよ。だからこうやって抜けれちゃうんですよ実は。まあ、タイミング噛み合うと殴られちゃうんですけど、噛み合うとこんな感じで大ダメージ取れる。でこのふがしパリーなんですけど、みんな結構もう弾ふがしってやってくるじゃないですか。このふがしのジャストパリーに成功すると、まあ、ジャスト飛んのはむずいんですけど、2フレなんで成功するともういきなりこんなになる。だからジャストパリーのタイミングは毎回最速でやってくる相手には結構取りやすいんで、そこはやり得っすね。一応仕込み得っすね。ラッシュ早い DJ だからじゃない、それはそう。これが多分マノンとかだったらそうはいかんと思う。あ、でもジャスト取ったら多分結構いけるな。これマノンでも多分ジャストさえ取れればって感じっすね。だから多分マロンはジャスト取んないと結構厳しいかも。こういうオーディーフガシはどうなんです。オーディーフガシは日本出るから遮られるとかあんのかな。一応やってみましょうか。もう俺は全部の疑問に答えていくわ。あ、オーディーフガシだと多分キャンセルラッシュ2発あるから多分出ないっすね。マリーザ対策なんですけど、マリーザのマジわからん殺し代表がもうこれ大パン追加大大って押してるだけなんですけど、これガードさしてマリーザプラス2なんですよ。え、最強じゃんってなるやん。これ5パンで割れます。 5フレ発生5フレで実は割れます。これ暴れ安定です。で一発止めはこれ不利なんですよ。一発止めはこっちプラス3なんですよ。これ実はだからこれ押し毒、これにマリーザが勝つにはこれしかない。マリーザが勝つにはそうだから、マリーザでやっぱ一番最初にやるべきはこの大パンをガードしたらちゃんと小パンで割り込む。これが一番分かりやすい。あ、投げでも割れますよ多分。割ろうと思ったら届けば割れると思う。近ければ割れます。あ、遠かったらちょっと無理ですね。近かったら投げ押しといたらマリーザ本当に多分やることないと思う。飛びとかしかなんかの技一発でドライブインパクト割ってこない。タメグラディウス、タメグラディウスとあと OD 系の技っすね。 OD 系の技がアーマーを割るっていう性能なんですよ。これは割れない、これ割れない。これほらマリーザって全部の技がOD だとドライブインパクト、だからアーマーを割るっていう性能なんですよ、性質なんですよ。だからよくわからんからドライブインパクトで割り込んでんのになんで俺負けんねんっていうのは OD 技で割られてます。これ覚えてください。でガードしてたらもうゴリゴリ削られるんですよ。めっちゃよくやる連携がこれ、マリーザチューチューチューグラディウスとチューチュータメグラディウス、この2つ。これ結構マリーザの基本連携なんですけど、これ超あるでしょ。これ常駐弾アーマーなんですよ。でグラディウスってどういう性能かっていうと、これ貯めます。であと最大貯めだと性能が変わるんですよ。で貯めてる途中に常駐弾アーマーあんのかな、これ。なんで簡単な対策はこれ、実は下段はアーマーないんですよ。これほら、これ下段バレットもあります。ただこれだとマリーザじゃあ壊しこすられたら終わりやんっていうので、このグラディウスで暴れ潰ししてくるんですよマリーザって。これ壊しこすっても、これはキャンセルでこっちの暴れを潰してくるから、これでこっちの暴れが刈り取られてるんですけど、じゃあこれ両方に勝てる選択肢なんやねんって言ったら実はあります。これ何やってるか分かりますかね。これ
これ。おいおい、ちょっと偏りすぎちゃうか。え、偏りすぎじゃない。あ、ほらこれ、そう、ファジってる、ファジ壊し、ほらこれ、ファジ壊し、ほらこれ両方勝ちます。これちょいために負けませんか。いい質問です。ちょいために負けます。これちょいために負けます。ただいいことを言いましょうか、まだ誰もちょいためやってません。今の段階まだ対戦のレベル全然みんな低いから、ちょいためグラディウスやってません。だから今は絶対これでいける。で、そもそも論でちょいためやるじゃないですか。ちょいためやったら今度は最速暴れに負けるから。だから読み合い回る、ここで。で、相手がこの中中から小賢しくもこういうのやってきますと、中中ファランクスも混ぜてくると、もうこれは負けちゃう。小足は、まあ、上連覇したらかぶれるな普通に。これ多分マリーザ落ちないから。で、なんならノーマルインパクトだったらこれ、あのファランクスだったらこれノーマルのイン、あれ、これインパクトかくります。でも OD ファランクスあるじゃんってなるやん。 OD ファランクスは弱より発生遅いから、これはまあドラムインパクトやると割られちゃうんやけど、これ垂直ジャンプしてたらよりかぶれます。で、さらに言うと、さっきのこのちょいためグラディウスあるじゃないですか。多分ね、ちょいためグラディウスやるとね、ほらこれもね、飛ばれ、あれ、かぶられちゃうんですよ。だから読み合いっすよね、これも。だこっちの防御の卓を増やすことによって、あのマリーザに、あの効率の悪いこと、めんどくさいことをさせるっていう感じ。マリーザ戦は多分、僕もまだマリーザ戦そんな分かってないですけど、垂直が安牌ですな。え、グラディウスに負けますよ。だから普通に弱々グラディウスに負ける。弱々っていうか、その、あの最速グラディウスに多分縦飛びは負けちゃう。おい待て、やばい、ちょ待て、 AI 反乱した。スカイネット、スカイネットやこれ。AI が自我を持った。ほら、上連覇するとこうなっちゃう。ファジー垂直はグラディウスのこれに合わせて垂直っすよね。多分それね、あのファランクスとかにちょっと具合悪くなると思います。だから結局、あのどこまで行ってもファジー系統とかって読み合いになるんすよ。ファジー行動って結局何らかの最速行動に負けちゃったりとかするから、結局相手がそれ用の択を取ってきたら負けちゃいます。負けちゃうけど、相手グーとパーしか出してません。グーパーグーパーグーパーってところに、あ、分かった分かった、じゃあ俺とりあえずパー出すから、もうこれでとりあえず勝ちかアイコンにさせてくれやってなったら、あ、パー来るんやったらじゃあチョキ出しましょうかってなるじゃないですか。で、相手がチョキ出してくれるんやったら、あ、じゃあ今まで一生負けしかなかったこっちのグー勝てるわってなるでしょ。だからそういう感じっす。マリーザにチョキを出させるためにファジー行動してくださいねって感じ。まあだってこっちがチョキ出さなかったら、あの、まあ、パーで無双されちゃうじゃないですか。なんで、まあこれはあのちゃんとやりましょうねっていう、やんないと相手ずっと有利な読み合いしてくるよっていう大事な話です。マリーザ戦めくり気味に飛んでそのまま蹴るか裏に落ちてなんかするかやってるんですよ。これ合ってます。マリーザめくりの飛びが結構落としづらいらしいから合ってると思いますよ全然。いやでもこんだけ質問来るって、やっぱスト6から隔離始めた人多分多いんやろうなって思った。こんなに質問されることない、なかなか。